本日の労務相談ですけれども、通勤手当の非課税限度額の改正についての話題になります。とてもタイムリーで重要なテーマになっております。質問ですけれども、年の途中に退職した従業員に対し、すでに給与所得の源泉徴収票を交付しているが、通勤手当の非課税限度額が引き上げられたことにより、何か対応しなければならないのかということです。皆さんご存知の通り、令和7年11月19日に所得税法の、一部改正が、交付されました。で、通勤のために自動車などの交通用具を使用している、従業員に支給する通勤手当の非課税限度額が引き上げられたということです。で、今回の、非常に大きなポイントは、令和7年の4月1日以後に支払われるべき通勤手当について、遡ってその非課税限度額の引き上げが適用されるということです。で、まずちょっと具体的に、今回の改正で変わった点を確認していきたいと思います。ちょっと表を、はい、共有いたします。こちらが、通勤手当の非課税限度額の表なんですけれども、今回改正があるところは、オレンジの枠で囲ってあります。ご覧の通り、公共交通機関のみを利用する場合とか、有料道路を利用する場合の非課税限度額の変更はありません。で今回、影響を受けるのが、自動車や自転車などで通勤していて、かつ片道の通勤距離が10キロ以上の方になります。で、この変更によって、まず給与計算の担当者がやらなければいけないのは、これから給与計算をする上で、その非課税額が正しく計算するように、給与システムを設定することになります。この通勤手当がもう遡って、非課税枠が変更になるんじゃないかっていうのは、結構前から情報としてはありますので、給与計算システムの方は結構対応はされているのかなと思いますけれども、もしかすると一部対応できていないところもあると思いますので、まずはこれから12月の支給給与が、この非課税枠で正しく計算されるようになっているかっていう確認がまず一つになります。で、二つ目ですね。4月1日に先ほど遡って、非課税限度額が引き上げられるということで、4月1日から、新しい非課税限度額で計算するまで、11月19日までに支払われた給与の非課税限度額の、調整をしなければいけないということです。で、今回その調整を受ける方は、3つの要件をすべて満たす方です。一つ目は、公共交通機関を使わずに、マイカーとか、自転車などで通勤している人。で、片道の通勤距離が10キロ以上であること。で、三つ目に、改正前の非課税限度額を超える通勤手当が支給されている方。この三つが、当てはまった方については調整が必要になってくると。で、具体的にどういう金額になるかというと、こちら例文で横に四角で入れてあるんですけれども、この黄色で色付けたところですね、片道30キロで、例えば通勤手当が2万円支給されていましたと。で、4月から11月までの給与は、非課税枠が9の18,700円で、課税が1,300円。だから、2万円のうち18,700円は非課税になるんですけれども、残りの1,300円は課税給与に、含められているということです。で、これが、法改正後は、非課税枠が1,000円上がって19,700円。で、まだ課税額はあるんですけれども、300円になるということになります。そうなると、遡って適用されると、新たに非課税枠となる金額っていうのは、この1,300円と300円の差額の、1,000円。要はこの1,000円上がった額ですね。1,000円かける、すでに、支給した
月数8ヶ月の8000円。この8000円が今、給与計算のその方の賃金台帳の中では、課税枠に入っているんだけども、それを非課税枠に移さなきゃいけないっていう処理が必要になってきます。これは年末調整の際に調整していただくことになるんですけれども、年末調整で総支給額に、集計された金額から、この新たに非課税となる金額を、各対象者の人たちの金額を算出して、それを引くという処理が必要になります。ですから、在籍している方は、年末調整でその精算ができますし、年末調整しなくても、その非課税額を調整した正しい源泉徴収票が作成されるので、それで確定申告してもらえれば、正しく調整されると。で、問題は、今回、質問にあったような退職してしまって、もう、その旧の非課税限度額を適用した源泉徴収票を出してしまった方なんですけれども、こちら回答にあります通り、改正前の非課税限度額以下である場合は、特段の対応は不要ですが、改正前の非課税限度額を超えた通勤手当を払っていた場合、ですから課税の通勤手当が発生している方については、改正後の非課税額を適用することで、新たに非課税となる金額があると。その場合は、支払い金額の欄を訂正するとともに、適用欄に、再交付と表示した新しい源泉徴収票を作成して、これ差し替えてくださいと。対象者の方に、再交付しなければいけないということになります。以上のように、今もう年末調整大詰めを迎えているようなタイミングで、それプラス、今回この通勤手当の非課税限度枠の対応も、同時に進めなければいけないということになります。まずは、先ほど言ったような3つのポイント、すべて該当している対象者がいるかっていう、対象者の絞り込みから、まずはスタートしなければいけません。時間がないと思いますけれども、正確な対応することが必要となります。本日は以上です。